写真のやつもはじめまして、どうもよろしくお願いします。私、ボーカル池場幸喜と言います。今日ギター弾いてくれるのは田中雅也です。よろしくお願いします。1曲目、脳を咲き誇れひまわりたち。ワン、ツー、ワン。ごめん、もう一回。ごめん。いいよ。リバプールからマズリーアメリカに殺されたレバノンニューヨークの街は死ぬほど素敵かい白い天井に見つけた文字はイエスもしも彼女と出会わなければ風に吹かれてみたけど答えはどこにも見当たらないでどこに隠したのさねえディラン今もなお世界のあちこちでどれだけの命を奪い合えば気が済むのか遠い国の出来事じゃないのさみんなの笑顔を取り戻せるなんて叫ぶんだここでひまわりたちでした。ありがとうございます。
叫んだ声急に叫んだ声がおかしいです。続きまして、昔新宿歌舞伎町の裏の方に住んでたことがあって、なんかその頃作った歌なんですけど、ジャンピングな眠らない街という曲です。ワン、ツー、スリー、イエイ。汚れたこの街はボロボロさ、擦り切れたジャケット着て歩く、真っ暗なガードレールの下で眠っているのさ、だに酔いずる涙流してみせても誰も分かっちゃくれないぜ。レオンライト見てくれの若者たち、街角の悲しげな声がジャピナゼロ、君の光る瞳で汚れた俺の心が見えるかい。焦るぜじゃこれなんて捨てちまえよ。ジャピナゼロ、乾い顔して何考えてるのさ。おージャピナ誰の心なしか切ない思いを通り過ぎてゆく。一つにこだわって何ができると思っているのさ。帰る気持ちはないないない、トワイライトまで叫び続ける。ジャピナゼロ、君の光る瞳で汚れた俺の心が見えるたび、焦るぜじゃくれなって捨てちまえよ。ジャピナゼロ、可愛い顔して何考えてるのさ。おージャピナ誰の心なしか切ない思いを通り過ぎてゆく。ジャンピンナップでした。ありがとうございます。続いていきます。Don't Worry、孤独なレアリズムという曲です。ワン、ツー、スリー、イエー。すみません、もう一回やります。これか。いや、これか。ワン、ツー、スリー、イエー。二人作り出す幻を見つけちゃいけない。本当の愛が崩れて目を塞いじゃうのさ。どこかで聞こえる街のウェディングベル、レイラーズトレインどこまでも続いているのさ。
ありがとうございます。曲紹介が下手なんで、曲のタイトルを少し具体的にしようということで、ちょっとずつ分かんないでしょうけど変わってるんです。次の曲です。ジョンとポールみたいっていう曲です。ワン、ツー、スリー。見上げた空18の夏にいつも通ってた道は坂道ばかりで渡ったらとバイクで通ってたね。さあこのキャンバスで始まるメロディー、教室にいてもなんかピンとこないし、気の合うやつもいないし、ベイビー一緒にやろうぜ、ちょっとポールみたいに、そういったのは君のほうだぜ。始めようぜ、君の歌を聴かせてくれよ、Lady like rainbow eye、 口へのリズムで甘くささやかなメロディー、夢の中で君を抱いて何がのジュリーが笑う6月25日、息を切らし見上げた空18の夏、ジョンとポールみたいだなんて君が言うからさ、その気になって下手なギターを鳴らすんだ。あとどれくらい同じ時を過ごせるだろうか。二人の人生を語れば酒とロックですか。明日また飲もうぜ、いつもの店で。ジョンとポールみたいです。ありがとうございます。続いての曲は「別れの言い訳」っていう曲です。ワン、ツー、スリー、ドアをかけるのはやめて、彼女の声がした Goodbye
このドアを叩くのはやめてさよならの言い訳でした。ありがとうございます。茹でるカウントどうすんの？揺れる夢の中。抱いてくれ、強く抱きしめてくれないか。あの頃にはいいけど、もう手も握らない二人だから抱きしめることもないかな。今夜も顔も見えない誰かに抱かれる夢を見る。誰かとの俺を抱き寄せてくれないか。あの頃みたいに強くぎゅっと揺れる髪の毛が僕を撫でる太い若さなりあったまま揺れる触れ合うまつげ吸い寄せられた唇揺れる君をあげてた。今夜も顔も見えない誰かに抱かれる夢を見る。触れ合うまつげ吸い寄せられた唇揺れる君をあげてた。揺れる夢の中でした。ありがとうございます。どんどんいきます。じゃあ次の曲です。プラスワン、2人でいいな。まだ5時間たとえ愛の形が残らなくてもまだ始まったばかりの二人前に進む
とうございます。私、カポ初めてです。初カポ。カポ。クリアしたら次の上です。最後の。では最後の曲になります。トワイライトという曲です。星が夜空に輝いて夢を解けばそこに届きそうな夜初めて会った頃は夢を追いかけてたね君の夢が一つも叶え忘れられずにいる叶えられない夢と好きになった人が心の中にずっと美国の階段の下で俺たちは朝を待つ2月の風に膝を抱えていた夜数えきれない夜空の星になる忘れられずにいる忘れられない夢と好きになった人ずっと消えることなくずっと Twilight星よりも笑う君が素敵だから世の中にいくつかの神様がいるけれど君の夢が一つも叶えられないのはなぜありがとうございました。これ